株式会社スバルへの社名変更は新たなステップを今日から始める、その決意表明です。富士重工業は明日から社名をスバルに変更します。富士重工業はこれまで自動車事業のブランドをスバルとしてきましたが、今後は現在開発中のヘリコプターなどにも新たな社名ロゴが入ることになります。富士重工業は1917年に創業した飛行機研究所が前身で、中島飛行機製作所などに社名を変え、1953年に現在の富士重工業となりました。